そ300メートル先、右折専用レーンがあります。ご注意ください。300メートル先、右折専用レーンがあります。ご注意ください。渋滞、家帰るのにあんなにかかると思わなかった。ここから家まであんな日あれはひどかったよね。ツルツルだったけど30分、行きでもう30分近くかかって、帰りで本当に1時間近くかかった。夏だったら10分もかからないね。助手席乗ってるから思えるのはすごいね。帰りでは電車沿いで帰ってきたんだけど、今度は溶けないで帰れるから、ゆっくりでもさすがに渋滞ではないか。すごいと思う。下が凍ってるっていうから、やっぱりよっぽど怖いよね。ネギも買ってきた。今日今更ネギ買ってますけど、ネギは絶対使わない。朝豆腐の味噌汁にしよう。パパでも怖いって言うよ。ダメ。
に